ますよ。408歩いけますかこれ。あと184歩です。あ、いいえ。受付までここ。こっち入ったらいい？うん、そっちは受付って書いてる。あいにくの雨模様です。よいしょよいしょよし。大雨べちょべちょ。お風呂入りたい。さあこの雨は止むんでしょうか。寒くて草。これは絶対の方や。寒すぎて草。あ、すごいすごい。寒すぎて草。雨がすごかったんよ今回は。はい、掘った穴です。ここに雨溜めました。夕方4時ぐらいに雨が止みました。あー、終わってる、座ってる、こけてる。
ぐらい帰ってらっしゃいね。明るすぎや。寒いから。シチュー。パパと2人。え、パン？焼き始めようか。パン焼いて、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 美味しいパンを焼いてください。ゆっくり焼こう。そんな黒くない。ないけどな。うまっ。うまっ。うまっ。やったら絶対な。じゃあパパに食べさせてもらってママ何やなお前は。最弱の戦士やな。絶対に美味しい。絶対にうまくもう美味しいですか？美味しくない。熱いですか？熱くないと思うよもう。熱くない。熱くなくない。おいしゅ朝ごはんの肉まんサンド。おいしい？おいしくないかい？どうですか？おいしいです。どうですか？高くておいしいです。ほら、パパ、あっち向いてんで。パパ。パパ。
よし。どっちもしょんで。そうね。あ、兄ちゃん。